西山本でございます。今日もですね、雨漏り修理、雨どい修理で現場に出させていただいております。八王子市はですね、春先でかなり風が強くなっております。このような風でですね、皆様のお宅の屋根、また雨どいがですね、被害見せた際はですね、ぜひ責任施工、自社施工をするですね、HPS 株式会社に一度ご相談よろしくお願いいたします。